その国勢調査は何人かでやってるわけだから、その農林もさ、やってって言われてさ、まあ、多分私も考えたらやってって書いてたからさ、いいよ、なんかやったことないけどね、って言いながらやったの。じゃあ、とんでもない。これチェックしてないのって言われて、これ書いてあるでしょって言われてさ、書いてあるかもしれないけど、こんな一日でこれどこ忘れてってさ、調査員の説明、書き方の方とかなんとかね、これさ、ポーンって一日でこれ読んで、理解して言われて、ポーンと話されて、ワンマン運転のため、お降りの際は一番前のドアをご利用ください。そして上がってきて、運賃はプリセットいらないようご用意ください。両替機は運賃箱についております。お客様にお願いいたします。携帯電話はマナーモードに設定の上、車はお控えください。また車内はすべて禁煙です。次は鹿の旅です。全体のアドバイ
私トイレ
お
今日も JR 北海道をご利用くださいましてありがとうございます。普通電車お稲荷行きです。ワンマン運転のためお降りの際は一番前のドアをご利用ください。運賃は釣り銭のいらないようご用意ください。両替機は運賃箱についております。お客様にお願いいたします。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話はお控えください。また
来ました。